喋ってる。すごいね。亲爱的各位游客，吹歌瀑布的水边很容易滑倒，非常危险，因此，请您一定不要踏出人。エメラルドグリーンって言えばエメラルドグリーンじゃない、モスグリーン。そうだね、いいね、なんかこの雰囲気。暑い。気をつけて。
おいで。これ言っていいの？いいのか。こんにちは。何食べる？ブルーベリー一つお願いします。はい。はい。すごい。写真撮ってくれ。そう。神ご飯行く？大とろ牛乳また食べたいな。食べようかな。どれ食べる？これ味噌か。水も大将ってなってる。やばい、俺の顔が映ってる。もう